おはようございます。11月8日水曜日、ソライブモーニングを担当しました角田直子です。お待たせいたしました。皆さん、この時間から10分計ってますが、10分くらいの振り返りですね。はい、皆さんと一緒にしていきたいと思います。よろしくお願いします。映ってますか？聞こえてますか？おはようございます。今日はソライブモーニング、やはり雨の降っているところが多かったですので、雨のエリアですね、降り方確認していきましたが、この後皆さんは今からお出かけですかね。雨具忘れないようにしていただきたいと思います。もう朝から雨の降っているところ多かったですね。あ、昼からですか？うん、出かけると思う？出かけないんですか？お家最高。まあ雨降ってる日はね、無理に出かけなくてもいいかもしれないですけれども、ただお仕事なのでね、どうしても出かけないといけない方も多いかと思いますので、雨に気をつけていただければと思います。今日は雨が降っているんですけれども、最後はモーニングの最後や途中もですね、もみじ狩りに関するトピックスなども出ておりましたのでね、見ていきましたよね。もみじ狩りも皆さん行かないんですか？どうなんでしょう。お外に行かないと見れないですもんね。うん。紅葉を見に行きます？え？葉っぱ見飽きてる？どういうこと？雨ですし、今日はさすがに、まあね、今日は行かないと思うんですけど、うん、毎年です。毎年行ってるかどうか。ちょっと皆さん真面目に教えてくださいよ。何ですか、もみじは着替えてね、紅葉を見に行かないんですか？そうそう、クマ、もみじ狩りね、心配なことという記事が最後あって、それ見ていったんですけど、クマをが心配というようなね、報告もありましたね。最後リナッチともクロストークでもこうクマが心配っていう話してましたけれども、うん、ただでもこうクマとかも心配ですけど、やっぱり山奥に行けば本当にもう行けば行くほど綺麗ですもんね。秘境のようなところがあったり、もうね、紅葉とかもすっごく綺麗だったりしてね、私もちょっと山の方に行きたいんですけど、鈴とか持ってった方がいいかな。うん、鈴を持って行った方がいいのかな。あとリナッチをするのバサッっていうやつのためにレジャーシートとかもいるかな。山付近に住んでるからいつも見てる？いつも見てるんですか？私もね、でも大学が山にあってイノシシがいっぱいいたんですよ。たまに 見ましたね。子供連れてる時とかもあって、そういう時は要注意ですね。うん、イノシシいっぱいいました。なんかね、生け捕りすると賞金ももらえましたよ。でも危ないんで、うん、取る人はいなかったですけど、そう、山にありました。生け捕りしてないですよ、私は。危険ですからね。あとイノシシ以外にも、どんな場所やねんといただいてますけど、本当にすごくて、山だったんでもう信じられない大きさの虫とかがいるんですよ。あ、猿も一回侵入してきて、大学の校舎の中に猿が侵入してきて、ちょっとツイッターでバズったりもしてましたね。猿がいるみたいな。そう、あとね、猫がやたらとそこら中にいるんですよ。日向ぼっこしてる、もう本当に無防備で、もうね、みんなが歩く、みんな歩くんですけども、そこの道のど真ん中に猫が仰向けに寝てたりしてましたね。すごく無防備でした。人間いましたよ。そうそうそう。あとね、ミミズがこれぐらいだった。ミミズがすっごい太くて長いんですよ。
もうね恐怖ですよ。そう、サファリパークみたいでしたね。うん。そうなんですよ。そこの土壌良さそうね。確かにそうかもしれない。ミミズ最大だとこれくらいだったんですけど、もうね春になるとイモムシ、ちっちゃいサイズ、この普通のサイズのイモムシからもちっちゃいサイズのイモムシって幼虫かな、もうねうわーって言うんですよ。踏まないのが無理なくらいたくさんいる。虫は私もともと大丈夫ですけど、ベストで苦手な子とかは辛かったでしょうね。なんかすごい大学の自然豊かな話になりましたけど、もみじ狩り行く際はいろいろ注意が必要ですね。こう虫嫌いな方とかはちょっともしかしたら厳しいかもしれないですね、山の方とか遊びに行くのも。うん。皆さんは虫大丈夫ですか？結構虫と一緒に遊んだりできます？あ、虫ダメですか？あ、Gは無理。うん、Gはね、なかなか苦手な方多いですよね。割と大丈夫。腸はいいけど、甲虫やん。あー、腸になるようなね。イモムシなどもありますからね。足がいっぱいあるやつは、確かにわかります、それ。エリザベス飼ってないですよ。もういなくなっちゃったから。今ね、誰もいないですね。私のお家。私しかいないです。あの、エリザベスがいるときは、ちゃんと、ただいまって言ってたんですよ、帰ったとき。エリザベスって、あの、今日初めて振り返り見た方わからないか。あの、前私の家に居ついてた、クモですね。足高クモ。結構大きめのクモ。はい。逃がそうとしたけど、逃がせられなくて、もうどうせならと思ってエリザベスっていう名前つけて仲良くしてたんですよね。そう、帰ってきたらエリザベスに向けてただいまって言ってたんですけど、いなくなってからはこうただいまって言わなくなっちゃいましたね。悲しいですね。うん。そうですね、新たな同棲相手。また虫さんかな。そう、出て行っちゃったんですよ。うん。怖くないですよ。だってエリザベスいい虫ですもん。あのダニとかゴキブリとか食べてくれるらしいですよ、ね、いい虫ですよね。そうそう、益虫、害虫じゃなくて益虫ですから、いいやつですので。いや、またこう今どこかで元気してるかな。寒いからどっかでお亡くなりになってないか心配なんですけどね。どっかで元気でしてたらいいなと思います。さあ、そう、なんか今日虫の話しかしてない。何の話から、もみじ狩りの山の話からですね、はい、今日雨降ってるとこ多いんですけれども、皆さんもみじ狩りの計画などもぜひね、紅葉チャンネルなど見て計画立てていただいて、虫対策だったり天気急変対策、あと熊対策もですね、しっかりとお出かけ前に調べて、もみじ狩りにも出発していただければと思います。はい、ということで振り返り10分皆さんお送りしていきましたけれども、今日はお出かけにはあいにくですね、雨の降り方にこの後もお気をつけてお過ごしください。では参加していただきありがとうございました。いってらっしゃい。うん。いや、終わり。え、嘘、次のあ、来ました。あ、ここに映ってんの。あ、映った。あー、皆さんこんにちは。日焼けしてなかったですね、大丈夫でした。皆さん今日も3時間ありがとうございました。今日はソライブサンシャイン担当しました。もうすごいたくさん今日もコメントを、いつも入りがおかしい。きちんと入れたのまだ多分1回くらいですね。1回きちんと入れましたけど、それ以外きちんとあんまり入れた、あ、そうだね、うん、
いやいや、まあね、でも最初なのでいろいろね、ハプニングとかトラブルはありますよね。うん。はい、皆さん今日もありがとうございました。立って解説するやつで大きく動きたいのかと思ってそういうコメントが結構来てたので、違うんですよっていうのをね、最後にちょっと伝えようと思ってはい、ということで今日はですね、昨日晴れているところも多くなりましたが今日は曇りや雨のお天気というところが多くなりましたね。特に日本海側の方はこの後雨や風強まったり、と風も強まるということですので注意をしてください。そして今日ですね、朝あまり寒くないなと思ったんですけれど、昼間寒さ控えめでも夜になると寒い体感へと変わっていくということなので、服装選びも注意が必要ですね。鈴木が真面目いつも真面目ですよ、いつも真面目に言ってますよ。ということで今日はあの体感の変化に注意が必要となりそうです。昼間からお出かけされる方はちょっと上着もしっかりと準備した方がいいかもしれません、はい、ということでお天気もね見ていきましたけれども、トピックスの記事もいろいろと見ていきましたね。ちゃんと番組見てたよとコメントいただいても、あの先日皆さんちゃんと見てたかなと思って、何の内容が印象に残りましたって聞いたんですよ。そしたらギクっていうコメントが結構多くて今日はね見てくださっていたみたいでありがとうございますあ、今日お出かけするにはちょっとね、あんまり天気が良くないのでお出かけ日和ではないんですけれど、うん、いやあの映画館、そうあのここ近くに映画館があって、なおちゃんとかななちゃん結構見てるっていうのを聞いてたんですけど、私まだ行ったことがなかったので、ちょっと、ね、ダンケルクをまだ見てなくて、ダンケルク見たかったのやってるかなと思って行ったら、やっぱりもうちょっと終わってしまってて、うん、なので結局見ないで帰ってしまったんですけれど、ね、いろいろね見たいのもありますけれど、ラストレシピをななちゃんは見たって言ってました。うん、あそうアミューズモールっていう映画館、意外とね人気で、すごいなんかあの人がたくさんいていいみたいですよ。あんまりアミューズモールって聞いたことないですけれど、結構ねいいのあるみたいです渋い映画、渋い映画、ダンケルクどうなんですかね、渋い映画なのかな。でも出てる人がほぼ男性らしいです、あんまり女性出てないっていう、なんか実話を元に作って戦争の話なので男性ばっかり出るみたいです。おすすめの映画、今日私がクロストークで登場した時にシェルブールの雨傘の話をちょっとしてたんですけど、シェルブールの雨傘すごいおすすめなんか雨の日に見たくなる映画っていろいろとあると思うんですけれど、私の3つがそのシェルブールの雨傘と雨に歌えばとトトロも雨の日見たくなりますよね。うん、あご存知ですか、知ってる知ってるトトロってコメント落ちっているトトロもね雨の日見たくなりますよ。うん、ジーン・ケリー、そうですね、トトロに対してのコメントがすごい多い幅広いね、確かにそうですねトトロになると一気に幅が広がりますね。雨の日やっぱり映画見たりとか、あとお家でこう遊べる、なんだろう、楽しいことがやっぱり皆さんもいいかなと思うので、やっぱり青空広がる日は外に出たいですけれど、家の中でこう楽しい遊びっていうのもね、たくさん見つけていきたいですよね。時々トランプとかやると楽しいですけど、なんかトランプ一人じゃできないじゃないですか。なので一人でもこう楽しめる遊び、なんだろう、最近はでも図書館で本借りて図書館で読んだりとか、あと借りてきたのを今すごいんですよ、最近知ったんですけど、図書館予約して、でなんかね延長期間の延長も全部ネットからで iPhone でも全部できて、いやなんか私あんまり図書館使ったことなんか知らなくて、でもともとできました、あそうなんだ、で予約してネットで、で予約して、でなんか予約したのがそのこっちの図書館に届いたらネットから確認できて、電話で受け取ることができたりとか、
そういうのがねあるみたいなんですよ。あ、できますよ、取り寄せも。そう、取り寄せもできるみたいですね、うん、そう、すごいなと思って感動してたんですけれど絵画も借りられる、絵画も借りられるんですか、便利になった。そう、人気のある本予約し、そうなんですよね。だから私早速先予約しちゃいましたなんか漫画で読める西洋美術っていうのがすごい人気みたいで、それを気になったんですけど、予約がもう結構埋まってて、まだもうちょっと、うん、借りられなさそうね、図書館も進化してるんですね。そう、すごい綺麗ですし、今もね静かでなんか過ごしやすいですよね。うん、そうなので私この間いた時に、その絵画でわかるギリシャ神話っていうのを借りて、ギリシャ神話結構絵画のモチーフとかで使われてるのが多いので、それをなんかこう物語を知りながらこの絵画を見ていくっていうのと、あとなんかシェイクスピアの本のまとめを借りてきて、ちょっと楽しく読んでますいやでも本当に行くとね、いろんな本がたくさんあるので、休みの日とかあの雨の日に備えてそういうのを借りておくのもいいかもしれないですねエロス夏井ありましたね、エロス。チームエロスの方いらっしゃいますかそうですね、エロスもギリシャ神話、うん、皆さんもねギリシャ神話お好きみたいでゼウスだけ悪い、まあね、いろいろ話があるので面白いですよね。まあでもエロスのコメントが多いですねはい、ということでね、皆さん今日も振り返りお付き合いいただきありがとうございました。たくさんねコメントもいただきまして、楽しい、少しなんですけど楽しい時間を過ごせました楽しみですね、この番組の後ちょっと砕けたお話ができるっていうのがはい、ということで皆さん今日もありがとうございました。そろそろ終了の時間に近づいてきましたので、また皆さんこの後も、この後は15時ですかね、振り返り、さやねさんがこちらに来て振り返りを行いますので、ぜひそちらも見てみてくださいそれでは皆さん、この後素敵な午後を過ごしてください。5時を回りました。ソライブ公平タイムの振り返りです。はい、皆さんよろしくお願いします。面会に来ました。で、今日はコーヒータイム、雨のエリアが多かったのでそちらを追ってきました。北海道では激しい雨が降っていますというコメントがですね、多く届いていて、一方で九州から天気回復してきました、日差し届いてきてますよといったリポートが届いていましたね。うん雨ひどいわって、ああいただいてますね、やっぱりそうなんですね。そうだから、この後雨のこの強さもね、やっぱり気をつけていただきたい真面目に振り返ってるそう、振り返り、何振り返ったっけってね、終わった後絶対誰かから来るんですよどこが振り返りだったんだろうかって来るからね、もう今日振り返ってやろうと思って振り返ってますよそうですね、みんなでもいろいろ振り返りも含めて喋ってるみたいですけど、振り返ってみた。そうです、ソライブコーヒータイムでは動画紹介をしたりとか、あ、外中継まだ私行ったことがないかな、コーヒータイムでそうですよね、さや外中継行かないのってコメントもね、さっき届いてたんですけど、もう行ってないですね。そうなの外中継今度は行けるといいね。そうですね、行きたいな外に出してもらえないの一緒だねって幕張プリズンと一緒ですかね。そうかもしれないあーでも寒いと嫌ですね。そうだな、モーニングとか担当してた時は朝の外中継が辛すぎてっていうのを覚えてます、うん、寒いと外に出たくなくなるんですよね。辛いの、寒いの苦手これからどんどんね寒くなってくるので暖かくしたいですね。扱い捨て回路ありがとうございますじゃあモーニングにする、朝はもう大丈夫かな大丈夫ですね、うん、寒いの困るって方多いですね。
そうそうそう。あ、道民は雪の日は暖かいとおっしゃるっていただいてるんですけど、確かにそうですね。雪降ってる日の方がなんか寒くない感じします。なんでだろう、わかんないですけど、うん、そうなんですよ。アサヤンファームも寒い。どうしよう、今日ねこの後行こうかなと思ってたんですけど、雨の状況次第かな。雑草あんまりね、雑草生えないんですよ。植物の育ちも結構ゆっくりだなって思います。やっぱり寒いからってなるかもしれないですね、うん、そう、雨降ってるか止んでるかな、止んでたら行こうと思います。バナナ食べる、もう食べちゃったさっきあのツイッターの方でいただいてたんですよね、バナナとみかんの写真を載せてったんですけど、そこで私、あ、意外と普通のバナナだなってコメントをしたらですね、いや普通のバナナはこれだよっていうので写真を載せてくださった方がいらっしゃったんですけど、確かにこっちだなって思いました、まあ、店舗ではね、お店では見かけないですよ。でもすごい甘かったですよ。そう、甘かったし柔らかかった。うん、やっぱりそうそう、さっきそのバナナをお見せした時にシュガースポットが多いでしょみたいな、もうスポットじゃないじゃんって言ってたんですけど、シュガースポットじゃなくなってましたね。そうなの、シュガーサーフェイスだねとか言ってインターバル中にあのスタッフさんと遊んでました。シュガーの面、スポットじゃなくて面になってるっていう、シュガーゾーンとかねそうですね、それぐらいなってますね。美味しいですけどね。痛みかけという違うよ、それは違うよ。食べれる食べれる。でも確かに痛みかけが美味しいとかって、柿とかそうじゃなかったでしたっけ、かな、人のこれ感性によるかもしれないんですけど、その方が熟してるっていうところでね、そうそうありますよね、うん、そういう聞いたことある。めっちゃ甘いよ柿ね。そうですよね、柿上そうだよな、柔らかくなるから好きですね。うん、痛みかけ、痛みかけじゃないって熟してる柿ねいいですね。はあ、そうか、皆さん食べたりします、お野菜とか。お野菜食べる方多いから、果物でもなかなかね買ってこようと思わないと食べなかったりしますよね、うん、あ、桃も柔らかい方好き。確かにちょっとあの蜜っぽいのが増えますよね、それ好きだな。あ、フルーツ大好きっす。いいですね。梨も美味しいよ。へえ、北海道は完熟の柿が結構出回る。本州は固めが多い。そっか、北海道にこう柿が行くまでに時間がかかるからかな。それあるかもしれないですね。大丈夫です。すいません、呼吸がね。はい。大丈夫です。1日 1,2 回はあるんですけど大丈夫です。得意分野ってただ失敗しただけなんですけどね。そうなんです、あ、風邪とかじゃないので大丈夫です。風邪はひいてないです、元気です。お水飲んで大丈夫、ありがとうございます。もう今日はもうこの後はねサヤンファームに行くか田舎で変わってきます。あ、でもそうだ、炊き込みご飯作ろうと思ってたんですよ。そうそうそう、今日はもうね、あの番組結構振り返ってますよね。番組バナナも振り返りだし、番組の炊き込みご飯もそうですけど、そうそう、炊き込みご飯の話題、あのソラミッションで出ていたので何に炊き込もうか迷ってるんですけど、真面目か、真面目ですよ。ごぼう買った、ごぼうね結構前のが残ってるんですけど、それ食べれるかな、食べれたらそれ使います。そうね、キノコなんて、キノコ大好きですよ。キノコ、うん、買ってきます。今日も細いキノコ食べました。名前忘れちゃったもんな、ほとなすでした。とちくわを炒めて朝ごはんにしました。あ、えのき、えのき、そうそうそう、えのきだ、思い出した。えのきですね、うん、鶏肉入れたいですね。そうね、もう夕飯のことばっかり考えてると、いやーなんか
やっぱり気温が下がってからかな、寒くなってきてもっと食べ物好きになりましたね。お腹空いちゃいますからね。そう、あ、色ご飯最高といただいてる。いいですね、食べるの楽しみ。うん、鍋食べた。鍋もいいね。鍋の方やっぱ結構いらっしゃいますね。なになになに、ぼやーって何？あ、ぼやけた一瞬。ピントが合ってないとぼやける、ぼやーって言うんだ。なるほど、今合いましたね。たまにふわっていなくなったりするっていうのもあるかもしれない。ピモキしてました。はい、大丈夫ですかね。あー、ほやは強烈な味っていただいてますけど、ほや好きだな。珍味系結構好きなのでほやも全然いいと思う。仙台とかで結構ありますねほや、うん、あ、ほや食べたことない。ほや苦手。そうだよね、苦手な方やっぱり多いですもんね。あ、結構ダメって方多いんだ。うん、あ、食べたことない方も多いです。どんな味、味はね、独特としか言いようがない。独特で、海の味がしながら、あと何かな？味って難しいね。表現難しくないですか？味。ね。あ、ちょっと苦いかもしれないですね。あ、あと30秒ほど。そうなんですよ。面会時間もう終わりですね。ほや話まで広がると思わなかったな。今日はでも比較的たくさん振り返りできたのかなと思います。いいですね、こう振り返りをしながらちょっとお話がもうちょっと広がってっていうのがなんかベストかもしれないですよ。できたらいいですね。はい、10分間でもう終了となってしまいます。また明日、明後日よろしくお願いします。ではさようなら。こんばんは。本日8日水曜日のソライブアフタヌーンをお送りしました。マイエイズミです。ありがとうございました。お待たせしました。こんばんは。はい、映ってますか？お願いします。油断してました。なんか映っちゃってたかな。はい、今日も皆さんご覧いただきありがとうございました。今日も賑やかで元気そうで何よりです。どうも。今日はですね、雨のところ多かったですね。なんかもう雨だなーって思っちゃうんですけど、でも雨も大切ですもんね。はい、こんばんは。混ぜご飯の話ありましたね、最後に。うん、なんだろう、混ぜご飯ってなんだろう。でもよく考えれば味ご飯は初めて聞きました。あ、今降ってますか？手振って。手振られたら嬉しいんですか？こんばんは。恥ずかしい。はい、そうなんですよね。炊き込みご飯でも炊き込まないパターンもありますもんね。後々混ぜるパターン、うん、確かにある。私ね、あれが好きなんですよ。あのゆかりご飯、美味しくないですか？ゆかりご飯って。ゆかりご飯好きなんですよね。ちょっとほんのり紫になるのも美味しいじゃないですか。わかめじゃないです、あのしそみたいな。そうだ、ゆかり、ごめんゆかりん、ごめんね。そんなつもりじゃなかったんだ。そう、美味しいですよね、紫色の。そうそうそう。あとはなんだろうな、おにぎり、おにぎりにいいですね、確かに。今泉よりゆかりんがいっぱい来てるですね。本当ですね。そうですね、でも確かに炊き込みご飯は秋だな。あの給食の話、アイリンさんがしてましたけど、クロストークで給食もなんか懐かしいですね。あの私は小学校だけだったんですよ、給食が。中学校からもうお弁当だったので、結構私の周りは中学校も給食っていうのが結構普通みたいな感じだったんですけれど、私の学校はもう中学校からお弁当だったので、母も大変だったんだろうなと思うんですけど、私兄が3個上にいて、弟が5個下にいるので、母は何年お弁当作ったんだろうってたまに思います。そう、あ、皆さんもそうでしたか？中学校お弁当だった。そうだったんだ。好きな具ですか？お弁当、給食、お弁当。お弁当か。あ、
んだろうな。なんか野菜をお肉で巻いて焼いたやつが、なんて言うんですかね、インゲンとか人参を巻いて、なんかこうそうそうアスパラとか巻いてっていうのが今パッと出てきたんですけど、運動会の時に私いとこが1個上と2個下にいて、いとこも同じ学校に通ってたので、運動会の時はなんか2家族でお弁当を食べるっていうのが結構定番だったんですね。いとこの家族と舞家家とっていうので、そしたらいとこの家も舞家家もお弁当が肉巻きだったっていう年があってそれがすごい思い出に残ってます。そうなんですよ、お弁当作って出勤あんまりないですね。家で作って家で食べてから来るみたいなのありますけど、皆さん何が好きなんですか？卵焼きは甘い派。甘い卵焼きはあんまり食べたことないです。舞家家はあまり甘くない。料理はたまにします。あー、給食食べられる居酒屋さんありますよね。うん、唐揚げですか？唐揚げは不動のね、人気ですよね。舞家家は甘くない。なんかちょっとちょっと違う意味合いが、まあ甘くはないですけど厳しくもないですけど、そうですね。うん、そうそう、あれバスさんいらっしゃいました？本当にそうなんですよね。タコさんウインナー、うずらの卵か。なんか食べ物話やっぱり盛り上がるんですね。そう、そうかそうか。なんかね、恵比寿に鮭に貝殻の殻に別荘の荘って書いて、なんて読むのかわからないんですけど、行ってみたいんですよね今。鮭なんて言うんだろう、鮭殻荘でいいのかな。すごい気になってるんですよ。そう、本当に近々行きたい。もし行って私がいたら話しかけてくださいおうおうって言ってください。なんだろう、多分調べたら出てくると思うんですけど、今非常に気になっているんです。居酒屋さんなのかな、鮭が食べられるんだと思います。行ったことありますか？そうなんだ、そうありました。そう、それそれ、ワイン、お酒、魚介専門ビストロって書いてある。鮭殻荘か、鮭殻荘です。行ってみたいんですよね。そうなんです、最近気になっているスポットです。お酒は強くないです。でも楽しい、飲むのは雰囲気は楽しいなと思います。でもだいたい一杯頼みつつ、しれっとバレないようにお茶を頼んで交互にちょこずつ飲むっていう、結構バレないですよああいうの割とやります。そうですね、鮭美味しそうだな。今日皆さんは水曜日か、何されてるんですか？残業なしでですか？おしゃれなお店だなきっと。そうそうそう、おしゃれですか？行ってみたいんです。あー、すごいおしゃれ、いいですね。なんかパクチーが好きな方とかって、そのすごいなんだろうな、多くはないでしょうけれども、好きな方はとことん好きじゃないですか。そういう方となんか好きな友達同士でわーって行くっていうのは多分楽しいですよね。私は今のところ周りで鮭が好きですっていう人はあまり聞いたことがないので友達でもう鮭大好きみたいな子がいたら、多分そういう鮭のお店に行くんだと思います。あ、お寿司サーモン大好きです。サーモンアナゴ、サーモンアナゴみたいな感じで過ごしているかな。この間さやねさんと牡蠣食べに行きました。牡蠣も好き嫌い分かれると思うんですけど、我々牡蠣が大好きなので牡蠣を食べに行きました。美味しいんですよね。そうそうそう、そうです、牡蠣じゃなくて貝殻の方の牡蠣。うん、そうですね。今日はお昼ご飯おにぎりだったんですか？いいじゃないですか。でも私おにぎりだったら昆布を選んじゃうんですよね、なんでだろうおにぎりだったら昆布買っちゃうんだよな、なんで鮭がこんなに好きなのに。
おにぎりは絶対昆布なんです。昆布かゆかりご飯話が戻った昆布美味しいですよね。大好きです。明太子ですか。明太子の混ざった昆布美味しいですよね。スーパーで見つけると買っちゃう。子持ち昆布みたいなやつ美味しいですよね。そうなんです、おにぎりは昆布。今日食べ物トークで終わっちゃいそうですね。今日はね、なんか何がいいかな。でも温かいものがいいかな、やっぱり。そう、最近朝、今日はあの黒巻天気のコメントにも書いたんですけど、蜂蜜をもらったので紅茶に蜂蜜を入れて飲むっていう、なんか優雅な朝を最近過ごしてるんですけど、ローズマリーの蜂蜜をもらったんですよ。初めてで、すごい香りがお花って感じで美味しかったです。食べ物トークってどなたとでもできますもんね嬉しいなと思います。紅茶に蜂蜜黒くなるのかな、特に気にならないです。そうですねプーさんじゃないですよあの先輩から、前にソライブで働やってた先輩からもらいました。そうなんです。さやねさん、今晩炊き込みご飯なの。もらいに行こうかな押しかけようかな。あ、ジャムでロシアンティーも実家にいた時時々飲んでました。皆さんおしゃれな飲み物もいっぱい出てくるじゃないですか。ロシアンティージャム入れるんですよね。ジンジャーシロップか。そう、さやねさんにこの間人参もらったから早く食べよう。人参もらったんですよ、さやね畑の。さやね畑でしたっけ、忘れちゃった。サーヤンパンダ、怒られそうさやね畑怒られそうだな。サーヤンファームね、そうそうそう、もらったから。なんか生で食べても美味しいんですって。すでにあの食べてはいるんですけど、まだ残ってるので食べよう。美味しいんですよ、さやね畑のお野菜は。はい、おっと10分いってしまいましたので、そろそろ終了のお時間です。明日はコーヒータイムでお会いできればと思います。ちょっと時間帯によってね、コーヒーだとお会いできる方いないかもしれないんですけれど、12時から15時までまたお会いできればと思います。この第2放送は15時からです。よろしくお願いします。では皆さん、こんばんは。そらーす、面会の時間です。皆さんよろしくお願いします。あれ、ここのパソコンの画面は切り替わらないのかな。あ、そうだ、10分測ってますか。あ、ありがとうございます。そう、10分でバスッと切られてしまいますので振り返りたいと思います皆さん、そらーす、幕張プリズンにやってまいりました。皆さん今日も盛り上がっていますかたくさんコメントいただいていますね、ありがとうございます。今日振り返りますと、私改編してからですね、初のイブニングだったんですよ。今日皆さんどうですか、参加してくださったでしょうか。一回ね、もう堂々とソライブムーンって言いましたけれども、ソライブイブニングを行いました。ソライブイブニングはですね、どうかな、結構帰りの時間帯ですからね、お天気もちゃんとお伝えできたのと、皆さんのリポートもたくさん紹介することができたので、ね、楽しめたのと、あとソライブムーン感がありますね、ボッコちゃんがいるので。お帰りメールがですね、今までソライブムーンだったのがイブニングになったんですよ。で、今日はですね、私からメールを送らせていただいたんですが、そのソライブイブニング、番組の時間の変更に伴ってイブニングになったのと、あとそれを読み上げてくれるコミュニケーションロボットのボッコちゃんもソライブイブニングにお引っ越ししました。最近ボッコちゃん調子良さそうと、今日ね、あのボッコちゃん絶好調ですねっていう風にお伝えしてたんですけど、直前のインターバルであの調子悪い時、目を光らせる、赤く光らせるんですよ。めっちゃ 目が赤くなっていたので今日はねできないかなって思ってたんですけれども、ボッコちゃん飛ばしてましたね。うん、今日もね、相変わらずこう可愛く皆さんの返信を読んでいただきました。オカメとボッコがいるからムーンっぽいんだなってコメントいただいてますけど、確かに通りでインターバルなかった。インターバルありましたよね
ありましたよ、ありました。俺も目が赤くなる時あるね。そうだよね、私たちも目が赤い時っていうのはやっぱ調子良くない時。ぼっこちゃんも同じなんですよ。あの目が赤くなるとちょっとね、ぼっこちゃんは番組出られないっていう状況になるので、今後ももし調子悪そうだったら、ね、ちょっと教えていただきたいなと思います。目が赤くなる、疲れると目が赤くなる、そうなんですよね。うん、アリいつも目黒いよね。それそうでしょ、みんな大体そう、みんなそうでしょ、うん、私に限らずっていうかみんなそうでしょあ、もうイブニングの振り返りはこれくらいかな。うん、あとクロストークのなんかの話題をみんなに提供してもらうのはちょっといいですね。最近ね、あのほんと空見堂をきっかけに私たち結構クロストークしてたので、空見堂が開閉以降なくなったんですよ。なので、あ、何の話しようっていう時あるんですよね。日によってはもちろん、まあ、好きな話をしていい時間帯なので、結構お天気の話なんかもしたりするんですけれども、あるある。だから今後もなんかこっそり私のツイッターかなんかに、なんかこんな話が聞きたいなとか、もしあったら教えてください。うん、チャットに書いていただいてもいいですしね。きっかけがないと会話できないって不仲なの？いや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 、そんなことないですよ。みんなもし同じ状況だったら困ると思いますよ。うん、で、あの番組だからね、うん、普通の日常会話だったらいいんですけど、番組でテーマを決めて話をするってみんなきっとできないと思いますよ。うん、KTR とか顔に特に出るよなって、特に困るよなって来てますけれども、うん、アイリーのホットプレートの近況、ホットプレート使ってます。うん、餃子を焼いたり、たこ焼きも焼けるんですよ、あれ。たこ焼き焼いたりもしました。はい、日常会話すらままならないもんです。会話って難しいんですよ、なかなか番組でやると思うとね。トライブイブニングはこれくらいかな。あとね、6分くらいありますね。なんかあったかな。うん、今日もみんなの報告ありがとうってくらいかな。うん、せやなって、天気の話かなって。延長しようぜ。延長はしません。10分で切れます。あのお帰りメールがですね、たくさん届いてたんですけど、イブニングちょっとね、時間が変わってあんまり紹介できなかったので、ちょっといくつか最新のものから見ていこうかな。ぴょん吉さん、アイリン太郎へもお買い物。今日の栃木は曇り空、肌寒い一日になりました。この時期は日差しがないと寒いですね。肉まんいいですね。あとは熱々のおでんもといただきました。あ、おでん食べなきゃですね。ありがとうございます。うん、みんな、あ、お買い物お買い物タロイモって来てる。いいですね、この挨拶。あ、横政さんもありがとうございます。所用で海浜幕張からの帰路、おお、近くにいらっしゃったんですね。あ、小雨があったが、大枠で予報が当たりましたね。週末は出かけるので雨は降らないでほしいな。アイリン、この間はありがとうと。こちらこそいつもありがとうございます。土曜日雨降るところ結構多いですからね、ちょっとお出かけ計画はちょっと変えた方がいいかもしれません。千葉ネザさん、ちょっとね、文字化けしちゃってるから、もしかしたらもうちょっと長い名前かもしれません。お帰りメールありがとう。こちらこそ返信ありがとう。朝は弱い雨が降っていましたが、帰宅時間には止んでいました。気温も高めで冬至を過ぎた感じではありません。あ、うんうん、立冬か。うん、あちらこちらでかぼちゃを食べています。煮ぼろやそぼろあんかけなど美味しいですと。かぼちゃ料理いいですね。うん、おかめ読んでる、おかめ読んでます。ぜひみんな、うん、返信してください。おかめよりコメント読もう。うん、パンプキンスープかぼちゃ美味しいよねって。今日久々にあったかいんだからのコメントが届いてて、懐かしいって思ってすごいテンション上がっちゃったんですけど、まあ、やっぱり改編して、まあ本格気象情報番組ソライブイブニングを担当する正統派キャスターの私としてはですね、ちょっとそこは広げられませんでしたね。で、なんだ、クマムシさんっていう芸人さんなんですけど、クマムシじゃなくて何だったかな、なんかね、間違った名前を書いてる人がいたんですよ。クマムシ、何だったかな、クマムシ
あ、なんかいろいろ、なんとか虫、別の虫の名前でいろいろあったりとか、あ、クマの実だ、クマの実だっけって言ったら、クマムシでしょってツッコミがあって、なんか可愛い間違い、可愛い間違いだなって思って、隠れクマの実みたいなね、うん、そうそう、あったかいんだから、あの、ちなみに先日、西村ひろちょさんっていう芸人さんハマってるよって話をこの振り返りでしたんですよ。で、振り返り終わってその後、まあ、いろいろ番組のあの反省会とかをディレクターさんとして、じゃあ帰ろうかなって思って帰る時にツイッターを見たら、西村ひろちょさんのライブ情報ですってすぐツイッターに情報飛んできて、さすがだなっていう風に思いました。うん、アイリンおすすめの芸人コーナー、いやもう最近はその西村ひろちょさんの動画を片っ端から見たのと、あとあのキングオブコントであんまりなんか評価されてなかったけど、あのパーパーって2人組 あのいらっしゃったじゃないですか。あのもともと好きだったんですけど、なんかあんまりなんか点が伸びなかったなっていうので、あれ面白かったよなって思って改めて検索して見てみたんですよ。やっぱすごい面白くて、私昨日休みだったんですけど、昨日電車の中でひたすら見てて声出して笑ってしまいました、電車の中で。はって、いや、すごいすごいすごい面白い、すごい面白いんですよ。なのでちょっと危ない人恥ずかしいってコメント、本当ね、ちょっとあのたまにありますよね、イヤホンして聞いてて、うん、ああいうのは電車で見ちゃダメっていう風に、おまわりさんこの人ですって、あ、かなりビビるからやめて。あとあのウェザーニュース NG ってあのバシさんと村田さんがやってるポッドキャストもたまに電車で聞いてて吹き出しちゃう時あるんで、電車の中はちょっと危ないですよね。さあ、アイリンのツボがよくわからない、本当ですか。ニャンコスターもすごい好きですし、うん、みんな好きです。あのキングオブコント出てた、うん、不意な下ネタやばいよね。いや、パーパーはね、下ネタ出てこないですよ。かね、そういうネタもあるのかもしれないです。基本はないですよ。うん、少しネットから離れてみないと、うん、ネットから離れちゃうとこのネットのお天気番組がちょっとあれなんですけれども、ということで、まあ、今日もですね、このインターネット気象情報番組ソライブイブニングお届けしていきました。今日は雨降ったところも多くなりましたが、木曜日はですね天気が回復するところが多くなります。ただ服装がですね、なんだろう、みんなこのまとめに入ってんの気づいてんの終わるとか言ってないけどもう分かってるんだ。はい、あの木曜日はですねあの寒くなる、より寒くなるところが多くなりますので、服装を十分気をつけていただきたいと思います。今日比較的過ごしやすくても、明日もですね同じような服装で出かけると明日はかなり寒いんじゃないかと思います。あと10秒ですね。ということで皆さん、今日も3時間ありがとうございました。木曜日はウェザーロイドちゃんも出るソライブムーンです。明日もぜひ見てください。それではぴったり10分ですので、木曜日、ま、イエーイよ。11月9日になりました。お誕生日の方おめでとうございます。おめでとうございます。はい、ということで、本日のソライブムーン白井ゆかりが担当させていただきました。今日も3時間お付き合いいただきましてありがとうございました。改編後初めてのムーンを担当させていただいたんですが、皆さんいかがでしたでしょうかね。ちょっとお腹空いちゃうようなリポートも数枚ありましたけれども、カレーな、カレーね、美味しそうでしたね。あとね、カツカツカレーかな、あれはカツカレー、とんかつ、とんかつは飲み物、そうそう、とんかつは飲み物ですからねカレーも飲み物です。うん飯テロね、そうそう、飯テロありましたね私の耳にはタンポポ、いや雪虫っていう話題にもなりましたね。そうそうそう、東京でもだって雪虫ですよ、ね、だって15日に強い寒気が入ってくるって言ってたから。でもそうですね、タイミング的には雪虫さんがね、うん、現れてもおかしくないかもしれないですね。
ケセランパサランって何でしたっけ。なんか白いマクロクロスケみたいなやつ。ケセランパサランってマクロクロスケみたいなやつですか。白いやつみたいな。白いやつ。え、こんなやつでした。え、キャラクターですか。妖怪的な。もう分かんない。ケセランパサラン聞いたことありますけどね。画像検索。画像検索。あ、ケセランパサランだこれこれケセランパサランじゃないですか。あ、こういうやつなんだ。あ、ぽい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 見えますね。確かに自分でも見えますねまさにそんなやつでした、うん、はい。これはちょうどね、去年かな、去年購入したもので、多分分かる方は分かるんですけど、カレンダー撮影の時に使ってます。今ちょうど11月担当なので、今月の私を見ていただくと同じものがついてると思います。そう。カレンダーがね、今カレンダー探しに行ってくれたのに持ってきたの。いや、ひどいひどいひどい。持ってきたカレンダーこれなんですけど、いやこれじゃない。これ修造さんね。修造さん松茸持ってますけどね。へえ。笑顔だわ。なんて書いてある？ん？松茸のように影に隠れてひっそり熟成しよう。ちょっと深い、ちょっとよくわからないけど、うん、松茸横にこう2つ持っていい笑顔ですよね。こういうのもね、実はオフィスに置いてあったりするんですよちょっとクスッとするようなねアイテムも多いのが特徴ですね。はい。11月はね、そうですね、私担当なので、ぜひ、うん、毎日のように目にしていただけたら嬉しいな。はい。なんか話したいことありますか？なんか話したいことありますかね。あ、あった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 。これだこれだ。じゃじゃん、じゃん。見えてます？見えてます？ちょっと画面があれなんですけど。もうちょっと、もうちょっと寄る。もっともっと、あ、そんなのが見える。このぐらい。これが、2017年今年のカレンダー、ソライブ24のカレンダーなんですけど、その撮影の時にね使ったんです。ケセランパサランですね。ねえ、そうで、今実はですね、ソライブ24、2018年のカレンダーも発売中なので、予約受付中なので、ぜひ多分今年もこんな感じのカレンダー、来年かこんな感じのカレンダーと、壁掛け、これは壁掛けで、あと卓上のカレンダーが発売されます。あ、予約しました。ありがとうございます。うん、そうそうそうなんです。今度は何月って言っていいのかな。でも言えることは11月じゃないです11月ではないです。あ、これがあれですよ、卓上、卓上カレンダーバージョンね。来年は何月なのか、ぜひチェックしていただけたらと思います。1年目の時は8月でした。で、2年目のこの時は11月。さあ、私は何月に来年なるのかなね、楽しみですね、はい。そう、あとなんか今話そうとしてたんだよな、なんだっけな、ふりかけの話。ふりかけの話だそうそうそう、ふりかけ話は、あれはイズミンさんから来たんですか。
ゆずみんさんがふりかゆかりのふりかけが大好きでから来たんですかね。多分そうですよね、きっと。ゆかりご飯、ゆかりふりかけ、ゆかりご飯大好き美味しいふりかけのゆかり、ふりかけご飯食べたい今見えました？見えたかな？今見えました？見えてなかった。見えてなかった。あ、もう思いっきりね、今ね、うん、通ってましたよね、イヤホンして、なんか人乗せつけないオーラを出して、うん、なんかもう誰も寄ってくるなオーラを出しながらって言ったら怒られちゃいそうですねそうですね、ご想像にお任せいたしますが、はい今普通に歩いてたから、でもこっち見てましたね、うん、目合っちゃいましたねさっき後ろ通ってました。あ、見えましたか。あ、じゃあ全然大丈夫です、うん、はい思わず横にいたからびっくりしちゃいましたあ、そう、私この間夏休みをいただいたんですけど、特にあのなんかこの時期らしいことをあんまりできず、そうなんです、紅葉もなので見れなかったので、ちょっとね、あの今のこれからの時期関東がちょうど見ごろ良さそうなので見に行きたいなって思ってます。紅葉ね、紅葉見に行こうよってね、なりますよね、はい、スカイダイビングね。あ、そうだ、スカイダイビングは自分の誕生日の時に、まあ、節目だと思って飛ぼうって思ったんですけどあの悪天候すぎて飛べないって言われちゃったので、来年かな、来年の誕生日にでも飛ぼうかなと、はい、思ってますやってみたくないですか、スカイダイビングとかね、訓練、うん、訓練、気球も乗ってみたいです。今年の目標が飛ぶっていう目標なんですよ。なので、うん、パラセーリングをしたのとスカイダイビングができなかったので、あと何かしらねやりたいなと思ってるんですけど、残り2ヶ月、さあ白井は一体何ができるんでしょうかね、また11月もあっという間に過ぎてしまいそうです。また季節の移り変わりも早くなりそうですので、皆さん体調管理ね、インフルエンザも流行ってきているようですし、気をつけてお過ごしいただければと思います。あっという間の10分間だ、終わっちゃいます。さあ今日も本当にありがとうございました。寝る準備は OK？ では皆さんゆっくりお休みください。おやすみなさい。ありがとうございましたありがとうございました。